東京のとある町にサッカーを愛する一人の男の子がいた。男の子の名は大空翼。まったく、サッカーボールさえあれば機嫌がいいんだからな。ん？おい、翼は？あら、さっきまでそこに。翼！10年後。翼、どこ行ったの？こっち手伝ってちょうだい。お母さん、ちょっと街見てくるね。11歳となった翼は静岡県南葛市にいた。本当に奇跡だったわ。車にはねられた瞬間も、道路に叩きつけられた時も、サッカーボールがクッション代わりになってかすり傷一つなかったんだから、翼は。まるでサッカーをやるためだけに生まれてきたのね、あの子は。全国大会ナンバーワンの座にも輝いた修鉄商サッカー部所属、若林源三。俺はペナルティエリアの外からならどんなボールでも防げる自信がある。彼はその言葉通り、あらゆるボールからゴールを守る天才ゴールキーパーだった。初めて見た、こんなすごいゴールキーパー。若林の圧倒的な実力を目の当たりにした翼は、勝負を挑むため挑戦状を叩きつける。いけー。翼が蹴ったボールは遥か遠くの若林の家へ。その後、若林はボールを蹴った翼を見つける。ふざけるな！そのチビのどこにあのキック力を出せる力があるんだ！若林が顔を狙い蹴ったボールを見事受け止め、返そうとする翼。そこにバスが。挑戦受けてもらうよ。お前が大空翼。こうして2人の天才サッカー少年、大空翼と若林源三は出会ったのだった。南葛商対修鉄商の対抗戦。修鉄商の秘策鳥籠に苦戦を強いられる南葛商イレブン。石崎の活躍により鳥籠を打ち破り、試合を延長戦にもつれ込ませるも、石崎本人は足を負傷してしまう。怪我をした石崎に代わり、南葛イレブンに加わったのは突然現れた一人の少年。僕は三崎太郎。放浪の画家を父に持ち、幼い頃から転校を繰り返してきた三崎は、今日南葛商に転校してきたばかりである。うまい。翼にも負けず劣らずの卓越したテクニックを持つ美咲。よろしくね、翼くん。うん、よろしく、美咲くん。延長戦開始直後から息の合ったプレーを見せる翼と美咲。すごいや、美咲くん。何も言わなくても目で僕の考えが分かるんだね。翼くん、君だって。しかし、修鉄商を率いる天才ゴールキーパー若林はやはり強敵だった。翼との勝負というこだわりを捨て、チームキャプテンとして勝利を目指す若林は、自らシュートを決め再びリードを奪う。
僕が入ったから負けたなんて絶対言わせないぞ。延長後半、美咲はその言葉通り見事翼をアシストする大活躍を見せ、若林からゴールを奪い、またも同点へ。試合は同点引き分けで終了。これが大空翼と美咲たる、後にゴールデンコンビと呼ばれる二人の出会いとなったのであった。よし、50メートルダッシュ15本終わり。しばらく休憩したら紅白戦だ。準備しとけよ。はい。おら、どうした、声が出てないぞ。もっと元気出せ。はい。もうすぐ夏の全国大会だな。今年も優勝すれば史上初の全国3連覇か。そうなったら俺たち入学以来負けなしで卒業だな。ああ、頑張ろうぜ。みんな、お疲れ様。汗かいたでしょ？みんなタオル持ってきたから使って。サンキュー。しかし、マネージャー変わったよな。ほんとほんと、小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに。今じゃしっかりおしとやかになっちゃって。翼くん、はい、タオル。ありがとう。なんだよ、翼のタオルだけ新品じゃんか。え？なんでだよ。なあ、なんでだよ。もう、いいじゃない。あいて。おい、翼。翼、片桐さんが来てるぞ。え、片桐さん？あっちにいるから行ってきなさい。はい。なあ、片桐さんって誰だ？ああ、全日本サッカー協会の人さ。小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ。今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加しただろ。それもあの人が手配してくれたんだ。へえ。こんにちは、片桐さん。元気そうだな、翼。はい。今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな。本当ですか？どうなりました？いくつかのチームから返事が来た。お前のプレーに関心を示しているようだ。本当に14歳なのかという問い合わせもあったよ。じゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。ああ、しかし向こうもプロだ。すぐに契約はしてくれんだろう。おそらく向こうに行きプロテストを受けなければならないだろうな。はい。翼のサッカーの師、ブラジル代表センターフォワードロベルト本郷。翼は小学校卒業と同時にロベルトさんとブラジルへ渡るはずだった。しかしロベルトさんは何らかの事情で翼を連れて行かなかった。だが翼は失意をバネに大きく成長し、全国中学生サッカー大会を2連覇した。翼の実力は今や高校生レベルよりはるかに上にある。片桐さん？ああ、すまない。ちょっと考え事をしていた。それじゃあ、今日はこれで失礼する。え、もう？私も忙しくてね。これから全国を視察に回らねばならないんだ。まあ、とにかく今は、全国中学生サッカー大会に全力を傾けろ。ブラジルの話は、それからだ。はい！必ず勝てよ、翼。もちろんです。俺の目標は全国大会3連覇ですから。そうだ翼、
3年連続、いや小学生の時から通じて4年連続の全国制覇を成し遂げるんだ。そしてブラジルに渡り、サッカーの国でもトップになるんだ。その時、日本のサッカーは変わる。翼、お前がリーダーとなって日本のサッカーを変えるんだ。そして夢は、ワールドカップ優勝。じゃあまたな。話は終わったみたいだな。うん、よし、じゃあ紅白戦始めようぜ。うん。ふぅ、ハーフタイムハーフタイムっとは。ふん、お前たちの実力、去年と大して変わってないみたいだな。何？お前はヒューガ君。てめえ、何しに来やがった？たまたま近くに遠征に来たんでな、挑戦状を叩きつけに来たのさ。挑戦状だ？全国中学生サッカー大会。俺たち東邦学園はお前たち南葛に負けて2年連続で準優勝に泣いてきた。しかし今年は違う。中学ナンバーワンゴールキーパーの若島津はもちろん、他の選手たちの実力も大きくレベルアップした。それに小学生の時の俺のパートナー沢田武史も加わって、東邦学園のチーム力は格段にアップした。そしてサッカーは一番上手い選手のいるチームではなく、チームの総合力が一番強いチームが勝つんだ。今年こそお前ら南葛に勝って東邦学園が優勝をいただくぜ。ヒューガ君、俺たちだって負けないよ。今年も優勝するのは南葛さ。そうだぜ、今年もお前たちを準優勝にしてやるからな、覚悟してろよ。けっ、おめでたい奴らだ。もう全国大会に出た気で嫌がる。ほんとほんと、小学生の時同じ南葛 SC にいた者として恥ずかしいぜ。なんだ、浦部たちじゃねえか。久しぶりだな、小学生の時以来じゃねえか。慣れ慣れしくすんじゃねえよ。昔は同じチームだったが、今じゃ敵同士なんだぜ。なんだとてめえ。お前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ、俺たち大友中だ。何？何を言ってやがる。小学生の時のプレイぶりを見た限りじゃ、お前らで南葛を倒すなんて夢のまた夢だ。いいだろう、俺たちの実力ちょっとだけ見せてやるぜ。ニッタ行くぜ大空翼。な、この感じは。翼、そのボール俺たちから守ってみろ。行くぜ！よし！翼がボールを取られた！4人がかりとはいえ、翼からボールを。俺のハヤブサシュート！ロッ！すげえシュートだ。見たか！これが大友中の実力よ！今年の全国大会出場は俺たちだぜ！いいか翼、その余裕の面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。そういうことなんで、県大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑張ってくださいよ翼先輩。ああそうだ、ヒューガさん、
先輩たちにいろいろ言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度でも日本一になってから言ってください。何？じゃあんたの愛弟子の沢田武によろしく伝えておいてください。小学生の全国大会決勝戦の時と同じく、また俺が叩き潰してやるってね。じゃあ学校に帰るぞ。あ！学校に帰るってまさか走って帰るのか？ここから大友中までって往復30キロ近くあるだろう。この程度いつも走ってる距離さ、どうってことねえよ。いつも？じゃあな。そろそろ俺も帰るぜ。集合時間があるんでな。あばよ。浦部たちのスピードは一緒にプレイしていた時とはまるで違っていた。あのスピードはさっき浦部が言っていたような毎日の努力から生まれているんだ。そしてあの新田という選手が蹴ったボール、彼のボールをトラップした時、俺の足にしびれが走った。あんなことは小学生の時に日向君と激突した時以来だ。今年の大会は簡単には行きそうにないぞ。翼、そんなに気を落とすなよ。あいつらだって一応南葛 SC で全国優勝した時のメンバーなんだし、4人がかりじゃボールを取られたってしょうがないって。そうだよ翼。みんな、紅白戦後半はチームを変えよう。俺が 1,2 年生のチームに入る。みんなはもう片方のチームだ。どういうことだよ。いいから始めるぞ。行け！うん！それ！もらったぞ！何？森崎！今のくらい若林くんなら胸で取るぞ。一体どうしたんだよ翼。そうだよ、急に本気でやりだして。さっきの浦部たちのこと気にしてるのか。俺たちは、俺は油断してたんだ。油断してないつもりでも勝つことに慣れて、自分たちはいつでも勝てるって思い込んでいたんだけど、さっきのでそれが余裕じゃなくてうぬぼれだって分かった。それに努力してるのは浦部たちだけじゃない。全国にはもっともっとライバルがいる。みんな俺たちを目指して必死に練習しているはずだ。それなのに俺たちがうぬぼれていたら、全国大会3連覇なんて達成できるはずがないんだ。なんでそういうことかよ。じゃあ翼、次は何をする？え？翼の言う通りさ、確かに俺たちうぬぼれてたかもしれねえ。ああ、それを消すには練習するしかないな。何でも言え翼、俺たちはいくらでもついていってやるぜ。そうさ、俺たちは南葛の選手だぜ。みんな、よし、みんな全国大会3連覇に向けて全力で突っ走るぞ。おっ！